3月の韓流プライム。木曜は1年間ずっとチャン・グンソク、ラブレイン完全版。金曜は逆賊、民の英雄ホンギルドン、3月6日最終回。そして13日からはメディカル捜査ドラマドクター探偵を日本初放送。7日の土曜は青春ラブストーリー恋愛プレイリストシーズン1。そして深夜0時半は B2B 民曲主演のナンバー6交差する愛。14日と21日の11時15分は恋愛プレイリストシーズン2。そして21日の深夜0時半からはベクヒが帰ってきたがスタート。28日からは恋愛プレイリストシーズン3を日本初放送。日曜11時15分はイ・サンウ主演一緒に暮らしませんか。木曜から日曜の夜11時15分は韓国ドラマを絶賛放送中。